ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。魔理沙、私は有名人が本当に羨ましいわ。どうしてだ？だっていつもおしゃれな服をたくさん着れて、華々しいじゃない。あんなおしゃれな格好してたら必然的にプライベートでもおしゃれにもなるでしょう？私もおしゃれな服で着飾って、華やかに暮らしたいわ。それにしてもどうして有名人はあんなにファッションセンスがいいのか不思議だわ。確かにテレビで見かける有名人は、みんないつもハイセンスでおしゃれな人ばかりだな。だが、あれはあくまでスタイリストによるコーディネートなんだ。有名人だって、カメラの前でなければ男女ともに私服がダサい人はたくさんいるものだぜ。プライベートでは残念な服装の人もいるんだ。どんなダサい私服の人がいるのかしら？よし、じゃあ今回は衝撃的な私服がダサい有名人7000を紹介するぜ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まず最初に紹介するのは、新垣結衣さんだぜ。あのガッキーが？可愛いしスタイルいいし元モデルだし、ダサいとはかけ離れたイメージなんだけど。彼女にしたい芸能人ナンバーワン、ファッション雑誌、ニコラ出身の新垣結衣さんだが、その私服は本当にモデルやってたの？ってくらい、とにかくダサいと酷評されているんだぜ。例えば新垣さんは、2014年6月に渋谷のラーメン店で食事をする姿を週刊誌に撮られているぜ。チェック模様の厚手のシャツにサスペンダー。確かに女優とは思えないファッションだわ。続いてはこちらの写真だ。T シャツもジーパンも、バッグもチープな感じだね。もっと高級そうなものを身につけていても良さそうなのに。新垣結衣さんは CM 契約料が3500万円から4000万円と言われているが、あまりの私服のダサさに、スポンサーが離れてしまうのではと懸念され、私服専用コーディネーターをつけるといった話まであったらしいんだ。だが、ここはさすが新垣結衣さんだぜ。むしろ、私服がダサいからいいんだという声が多く上がったんだぜ。確かに容姿は完璧な方だから、少し抜けているところがあるとさらに魅力的に感じるよね。それにこのファッションセンスでもスタイルの良さが際立っているのはさすがだよね。続いて紹介するのは、石原さとみさんだ。またまた大女優じゃない。女子がなりたい顔、ウェディングドレスが似合いそうなタレントなど、各種ランキング1位を総なめにしている石原さとみさんだが、私服がダサいと話題なんだぜ。ドラマで着用する衣装はいつもオシャレだから信じられないわ。こちらが石原さとみさんの私服姿だぜ。部屋着みたいなラフな服装で、いつものキラキラオーラが全くないね。なんというか近所のおばさん感が強いというか、これ本当に石原さとみさんなのかな？ダサいというか信じられない感じだよ。石原さとみさんはオシャレなイメージが強いから、よりダサいと感じてしまうんだろうな。その写真についてネット上では、昭和感、満載、石原さとみが可愛いから許されるファッションだが、一般的にはダサすぎるだろ。人気女優の私服とは思えない。ドラマや映画であんなに似合っていて可愛すぎるファッションしてるのに、という声が相次いだぜ。辛口コメントが並ぶね。まあ、世界の最も美しい顔にもランクインした大女優の素顔がこんな庶民的なんて、逆に好感度が上がるけどね。続いて紹介するのは、高橋みなみさんだ。元 AKB。今度はアイドルね。高橋さんは AKB を卒業後、いきなり40歳の会社員との熱愛報道で世間を賑わせた。だが熱愛報道よりも世間が驚いたのは、週刊誌の写真に掲載された、あまりの私服のダサさなんだぜ。どんな私服だったの？こちらがその写真だぜ。確かにダサい。これでは肝心の熱愛の話題が頭に入ってこないね。変装としてあえてダサい服を着てバレないようにしているとかは考えられないの？だが高橋さんはデート中に週刊誌の記者に向かって挨拶をしているぜ。となるとこれが高橋さんの勝負服になるのか。他にもこんな写真があるぜ。サングラスがここまで似合わないとは。本当にセンスがないんだね。高橋さんは2019年に熱愛報道された40代会社員と結婚したが、結婚後に出演した番組では、旦那のファッションセンスがないとも嘆いていたんだぜ。いや、どの口が言ってるの？共演していた同じく元 AKB の倉持明日香さんからも高橋さんのファッションについて、出会った時からずっと変わっていない、他の人が真似できないレベルだと暴露されていたぜ。AKB 時代から服のセンスは悪かったんだ。どれだけ売れても、センスは変わらないものなのね。続いて紹介するのは、宮迫博之さんだ。
元雨上がり決死隊の宮迫さんね。宮迫さんの私服のセンスはダサいを通り越し、破壊的にダサいとまで言われているんだぜ。これは闇営業騒動の渦中に撮られた写真だ。ああ、これはダサいかもね。ネットではこの私服姿が話題となり、50手前のファッションがこれって。宮迫に何が一番驚いたって私服の超ダサいベスト。上から下までどれ一つ取ってもダサいって珍しいな。むしろダサさでバランス取れてる。宮迫って昔から変わらないダサい私服、いつ見ても同じ。鍵ぶら下げてるのもポイント高い。服が反省してない、などと辛辣な声が上がったぜ。芸人相手だからかもしれないけど、容赦ないダメ出しだね。続いて若かりし頃の宮迫さんのファッションを見てみよう。何これ？続いてこちらだ。デニムの上からシースルーのレインコートを着ているぜ。ん？これって受け狙いでやってることじゃないの？残念だがこの私服は完全ノンフィクションだ。リアルにこの格好で合コンに行ったことがあるそうだぜ。本気でオシャレだと思っているんだ。この格好での合コンって、相手の女子たちの反応が気になるわ。また、宮迫さんはドクロファッションも好んでいるらしいぜ。次長課長の河本純一さんが急性膵炎で入院した際に、ドクロがデザインされた黒の T シャツ姿でお見舞いに来てくれたというぜ。それはファッションセンスというよりも、TPO 意識が足りない人だね。しかしながら、2017年の不倫騒動の時からドクロファッションも全て封印したらしいな。なぜ？女性にモテるための若作りをやめた、と考えられているぜ。というかドクロファッションが女性にモテると思っていたんだ。いろいろずれてる人ね。続いて紹介するのは、木村拓哉さんだ。あの木村拓が？木村さんの人気最盛期の1990年代から2000年代前半は、ロレックスエクスプローラー、レザーダウンジャケットなど、木村さんがドラマで着用していたファッションは軒並み大ブームとなったよな。キムタクは間違いなく日本一のファッションリーダーよ。それなのに私服はダサいの？木村さんはスマップ時代はプライベートの話題を完全に封印していたが、2020年4月からインスタグラムを始めたことでたびたび私服姿がアップされ、キムタクの私服がダサい、という声が上がるようになったんだ。プライベートキムタクはどんな格好をしているの？例えばこの写真だ。ヒョウ柄ジャケットか。アラフィフでこのコーディネートはどうなんだろ？ネットの意見は賛否両論だったぜ。いずれにせよキムタクじゃないとできない格好だわ。この他にもある時は星柄のダメージジーンズ、またある時はウォレットチェーンをつけていたりと、コメント欄こそオフにしているが、ネット上からの評判は良くないんだ。顔がいいんだからシンプルな方がいいのかもね。また、2020年5月22日発売の週刊誌、フライデーには、妻、工藤静香さんとのプライベートの散歩姿がかっこよすぎるというタイトルで掲載されたが、ネット上では、いや、ダサすぎる。キムタクじゃなかったら完全にアウトなコーディネートと、不評の声が相次いだぜ。いくらキムタクでも生足が見えるズボンはもうアウトか。そして極めつけはこの私服だぜ。これは、まるでガスパッチョじゃない。かつては様々なブームを生み出したキムタクだけど、私服は流行らせられなそうね。続いて紹介するのは、俳優の堺雅人さんだ。今をときめく俳優さんだよね。ドラマや映画では、スーツ姿などスタイリッシュな服装がかっこいいけど。堺さん、実は芸能界でも指折りの私服がダサいことで有名なんだぜ。こちらが堺さんのプライベートな写真だ。チェックのシャツにダボダボなズボンと大きめの靴。なんとも不格好なファッションだね。ドラマではあんなにかっこよく決めているのに。また、2020年5月1日発売のフライデーでは、ドラマ、半沢直樹のロケバスで着替えを済ませて私服になったところが収められ、大きな話題になったぜ。上下黒で統一して、足元は灰色のスニーカーか。まあ特になんでもない私服じゃない？そんな騒ぐほどひどいかな？堺さんは以前から私服のダサさが指摘されていたが、女優の菅野美穂さんと結婚した後に、私服が大幅改善されたと噂されていたんだ。このフライデーの記事でも、もともとファッションに無頓着だったが、菅野美穂と結婚してから私服が格段にかっこよくなった、と評されているぜ。ハードルを上げてくるね。ああ、案の定ネットでは私服写真に対して、相変わらずだった。これで格段に良くなったというなら前はどんだけひどかってん。堺雅人はスーツと着物しか似合わない説、こういうおばさんいるよね。などと、辛辣な声が上がったぜ。まあ菅野さんからしたら、顔もいいし演技も上手いんだから、私服とかどうでもいいって思ってるかもね。
最後に紹介するのは、お笑いコンビフットボールアワーの岩尾のぞむさんだ。のんちゃん。あれ？けどのんちゃんって顔はブサイクだけど、洋服が大好きで、常にオシャレには気を使っているって公言しているよね。ああ、テレビでも T シャツの丈やズボンの形や帽子のデザインなど、洋服選びのこだわりをたびたび見せている。だがあまりにもハイセンスなアイテムをコーディネートするから、かえってダサいと言われているんだ。では岩尾さんの実際の勝負服を見てみよう。何これ？モッツコートに亀甲縛りかな？めっちゃ斜め上を行くアイテムだね。しかも、値段が高い。後ろから見るとこうだぜ。これは、ド M なのかな？岩尾さんがオシャレが大好きなのは伝わってくるが、岩尾さん自体モデル体型でもないし、顔もブサイクなためどうしても洋服が浮いてしまうんだ。岩尾さんが着るとなんかダサく見える、という厳しい意見が多かったぜ。岩尾さんだからかな？この服はイケメンが着たらオシャレでかっこいい、ってなるのかな？まあ間違いなく、誰が着ても二度見されるファッションなのに間違いないわ。以上、私服がダサい有名人7選を紹介したぜ。みんな思った以上にダサかったわ。テレビで見るオシャレな格好はスタイリストのセンスによるものだとわかっただろ？うん、テレビでオシャレな服を着ているからといって、私服のセンスが磨かれるわけじゃないんだね。けど、有名人も同じ人間なんだって思えて親近感が湧いたわ。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。